今朝近所のスーパーでマスクを買うために開店1時間前から200人くらい並んでいました。それは全員買えるの？7枚入りはたくさん入荷されるので買えるようです。7枚入りか。30分でも並ぶの辛いけど。米国政府及び米国メディアは新型コロナウイルス流行時に中国政府が意図的に情報を隠蔽したことで世界的な感染につながったとして中国政府を厳しく批判しています。米国ポンペオ国務長官は、中国は欠陥データを米国に提供し、米国を今日の状況に陥らせたとしてコロナウイルスを武漢ウイルスと称して米国での流行の責任は中国にあるとしています。ちなみに台湾も武漢肺炎と報道していますね。米国メディア FOX テレビは報道番組のホストが中国は新型コロナウイルスの流行に対して正式に謝罪せよと発言し、さらなる波紋を呼んでいます。これに対し中国外交部は今回の新型コロナウイルス肺炎のことを武漢肺炎や中国肺炎と呼ばれることに対し、WHO の公式名称を使用するよう強く抗議しています。そもそもウイルスの発生源は中国であるかどうかわからないと主張し、武漢は最も早くウイルスの存在を確認した場所であるだけとし、その起源を明らかにするよう習近平国家主席は指示しています。一方で中国外交部は2009年に米国で発生し、214の国と地域に広がり、少なくとも 18,449 人が死亡した H1N1 ウイルスと事例を挙げ、誰も米国に謝罪を求めていないと指摘しています。中国国営メディアはむしろ中国は世界に感謝されるべきだと主張しています。中国は流行の拡大を防ぐために死を封鎖し、14億人の外出を自粛させて最善を尽くしたとしています。経済を犠牲にしてまで行ったこのような封じ込め措置は WHO の専門家からも高く評価されている利他主義だと主張しています。中国がこうして自画自賛を図る中で、5日に武漢では共産党幹部らが集合住宅を視察。ボランティアによって住民に肉が届けられているという演出をしていたことに武漢の住民が大声で、嘘だ、と叫んで反発。この時の映像がネットで拡散されて大きな問題となった。中国政府はこうした形式主義や官僚主義を根絶するように地元政府に指示し、地方政府の問題を中央政府が是正しようとしているとして火消しに必死になっています。編集所官。中国では感染の拡大から収束に向かっていることから中国政府が変に自信を深めています。その自信が今や過剰になりつつあるのか、日本や米国、韓国の感染拡大防止対策の批判に乗り出してきています。特に中国の初期対応を痛烈に批判している米国に対しては、事細かに不備を指摘し、感染拡大は米国政府の指導が徹底していないからだとしています。中国政府は初期対応の不備をすべて帳消しにしようと必死になっていることは明らかです。中国政府は今回の対応が適切であったことをアピールするために書籍まで出版しました。これにはまだ収束していないひどい状態なのに勝利宣言をするのか、と国民の批判を猛烈に浴びて現在は購入できない状態になっているそうです。ここには2つの事実があります。中国政府は当初、中国に危険なコロナウイルスはないと安全性を示すために情報統制を徹底し、そのことが原因で武漢で新型コロナウイルスが大流行しました。これを発端にこの新型肺炎は世界中に拡散し、現在のような状況になっています。もう一つは中国は遅れながらも都市封鎖を含めた徹底した防疫措置を行い、国内の感染拡大を食い止め、徐々に拡大は収束に向かっています。私は中国が貿易戦争だと宣言した時に過度な表現だと鼻で笑いましたが、今になって思えばその宣言と判断は正しかったと思います。それでも初期対応の遅さだけは否めません。中国に責任を全て押し付けるつもりはありませんが、初期対応の不備を認め、世界に謝罪しても良いのではないかと思います。私はむしろそうして過ちを認めた方が中国の偉大さを示せるように思いますが、一点の批判も許さない中国共産党にとってはそれがどうしてもできないようです。中国共産党はもとより独裁主義者たちはとにかく批判に対して過度に臆病です。一つの批判が全てを瓦解する恐れがあると考えているからです。権力の恐怖によってあの巨大な国をまとめ上げているからこそ、容赦ない封鎖や人権を無視した検閲、情報統制が可能で、プライバシーを認めない行動管理を徹底できて感染拡大を食い止めたわけです。そういった意味では日本や韓国、
米国などは自由が保障されて人権をいくらでも叫ぶことができるため、感染拡大を封じるのは中国に比べて困難でしょう。成功した途端偉そうになるというのは人間の性ではありますが、とかく失敗を隠して塗りつぶそうとして明るい部分ばかりを必死に照らそうとする中国が、他国を見下したように批判するのは自制すべきです。小さな成功を100万倍に水増しして国内外にアピールするのはいい加減にしろということです。これはトランプ政権と習近平政権の泥仕合ですか？まさにその通りです。なかなか鋭い表現ですね。ありがとうございます。なんだかどちらも責任を相手になすりつけようとしていますよね。米中は今台湾問題でも揉めているのでね。まるで人間の醜い姿を見ているようですね。両国とも隠すのが下手で見ていてわかりやすいですね。それにしても、何もかも自分のお手柄と相手の責任にしてしまうトランプ政権はわかりやすくて好きです。米国政府は基本的に悪いことはこそこそ隠れてやりますが、トランプ政権は悪びれずに堂々と口に出してやりますからね。ちょっと、話はコロナウイルスの話ですよ。ああそうですね。で、責任論ですよね。今回のこの感染力の強いウイルスを徹底的に封じ込めることができたかということですが、おそらくどの国でも難しかったんじゃないかなと思います。例えば日本で発生しても同じようになったと思いますか？安倍政権の今回の対応を見ればそうなるでしょうね。オリンピック開催の年でなければ違ったかもしれませんけど。では韓国や米国で発生が確認された場合はどうなったでしょうか？いち早く危険度を認識して迅速な対応ができるかどうかですよね。極端に死者が大勢発生しない限りそうした判断は難しいのではないでしょうか。そういう意味では今回どの国も失敗を犯しているということです。ただそれは今後の大きな教訓になると思いますね。失敗から学ぶことが何よりも大切ですよね。では今回のことについてはあまり中国を批判しないということですか？中国への批判は今回も同じです。情報統制という批判封殺機構が今回の事態を招いたわけですから。その後の貿易についてはうまくやったと評価しますが、自分たちの見栄のために事実を隠蔽したことはいつもと同じように批判し続けます。中国安全宣言のために初期対応に失敗したわけですから。でも習近平政権はずるいですよね。未だに国内では自分だけがうまくやったとアピールしようとしていますよね。ただ今回の明らかな失敗は誰の記憶にも残っているので多くの人が失望しているでしょうね。ネットが発達していない時代なら何事もなかったかのように称賛だけを浴びることができたでしょうが。習近平はいつか武漢に行きますかね？在任中は行かないかもね。下手したら石を投げられるだろうから。暴動とか起きますかね？今後何かしら手厚い支援を行えばいけるようになるかもしれないですけど、どうなんだろう。無理だと思います。他の国はどうですか？比較的辛口評価だったと思いますけど。日本は安倍首相じゃなければうまくできたかというとどうなんだろうと思いますね。オリンピックがとにかく足かせだったと思います。それと今の良好な日中関係ですね。この2つを失ってでも徹底した貿易体制を取れる人がいたとは思えませんね。判断があまりにも難しいです。もう少しマシな対応はできたかもしれませんけど、これは結果が分かっているからそう言えるだけで。今回の経験が次に活かせられれば何よりというほかありません。韓国や米国はどうですか？韓国は集団感染がなかったらどうなったかというのは判断が難しいですね。今の愚かな国民へのマスク配布政策もなかっただろうし。小型の集団感染は起こしているので、おそらく今の日本と同じようになったんだろうと思います。中国からの流入を遮断していないので。ただMERSの経験が生かされていることは確かですね。指揮業が検査キットの開発に韓国で感染が確認される前に踏み切りましたし。米国はどうでしょうか？ここも選挙があってトランプ大統領がそのために楽観主義を取るからダメでしょうね。米国の自由がうまく生きる状況ではないですからどうしようもないですね。米国もこうして悲惨な状況になりつつあるので、米国社会は教訓を得ることになるでしょう。トランプ大統領が活かせるかどうかは別ですが。何か無理っぽいってことですかね？ええ、そんな気がしています。株価ばかり気にしているのと、自分が社会不安を作っていると思っていないから。それでも各国は次回以降、より適切な対応を取れるでしょう。おそらくは過度に敏感になりすぎと批判を浴びることにはなるんでしょうけど。メディアは好き勝手に言いますもんね。結果が出てから論評するのでそんなものです。面白いことを言って数字を稼ぐのが仕事ですから。
自分がそうなのでよくわかります。